ンスだよ、こんばんは。ねえねえ、テトから聞いたよ。猫砂なくなったよって。社長に言って、ナンスにだけ、内緒でおやつちょうだいって言うと、ナンスにだけ。美味しいおやつくれるんでしょ。早速試してみよっと。あれテトもベアから聞いたって言ってたけど。もしかして、実はみんな内緒だよって言ってみんな知ってるなんてことないよね。内緒のお話だもんね、まさかね。